今日は10年ぐらい植え替えてなかったブルーベリーを植え替えたいと思います。酸度無調整のピートモスを使いたいと思います。前もって水につけておきました。まずうちが近江のブルーベリー、品種名までわかんないんですけど、サザンハイブッシュです。土が古くなって肥料を上から上げても土にこう補肥能力がないというか、土が痩せてしまっているので、同じ鉢に新しい土で植え替えます。なかなか大変やけど全然びくともせえへん。すごい、この根っこがめっちゃ巻いてる。ちょっと伸びすぎた根っこはもうカットします。お、でもだいぶ、じゃ地道に掘っていきます。10年前に植えた時は結構こんな今と同じ土に鹿沼土を結構足してました。でもそれでも結構いっぱい収穫できました。あ、いけた。もういけます。古い根っこを整理していきます。お尻がだいたい半分ぐらいになったので、こんな感じで新しい土に植えたいと思います。切った根っこはこれくらいです。結構太い根も切っちゃいました。10年ぐらい使ってるんですけど、もうめっちゃ丈夫です。すっごい軽くてすごい丈夫。台風で何回か倒れたんやけど、ここが少しだけ割れちゃったけど、すごい丈夫です。大きいの植える時とかは軽くて持てるし、10年でこれぐらいしかこうダメージなくて、すっごいいいと思います。おすすめです。そこのネットはそのまま前のを使って、ヒューガの大粒そこ石に入れていきます。6センチ7センチぐらい引きました。肥料入りのいつもの土とピートモス入れていきます。湿らしてたつもりがあんまり湿ってない。
ちょっと混ぜといて、ピートモスとハイブレンド培養土を混ぜた土で植えていきます。今日は端っこにしっかり土を入れていきます。よいしょ、次もう一個植え替えていきます。それほど根っこが張ってなかった。2回目のブルーベリーは細かい根っこばっかりだったので根っこ切ったのはこれくらいです。桶いっぱいになった残土はまたふるいにかけて、で殺菌して肥料を混ぜて再利用したいと思います。時間かかるけど糸もつにハイブレンドちょっとだけ混ぜて、とりあえず植え替え終わりました。今年はどれぐらいちょっと実が収穫できるかわからないですけど、土を新しくしたから肥料持ちも良くなると思います。あとは落ち着いたら実つきが良くなる肥料を足したいと思います。あとは水をたっぷりあげて、今日はお掃除して終わりにします。ピートモスメインなので何回にも分けてじっくり染み込むようにあげます。10年ぶりぐらいに植え替えできました。ご視聴ありがとうございました。